どうも皆さん、なにわのヒムロックです。いつもご視聴いただきありがとうございます。ありがとうございます。本日も最後までよろしくお願いします。お願いします。はい、というわけで、今回も大阪のとある老舗店舗で業界歴10年という業界人 A さんをお呼びしました。どうも A さんです。よろしくお願いします。お願いします。まあ、前回は遠隔についてっていうところと、あと桜でしたね。というわけでですね、今回はお店の内部事情、こういった話を中心にやっていきたいと思います。はいはい、よろしくお願いします。お願いします。はい、そもそもパチンコ屋が儲かる、そのためにはどういうターゲットというか、どういうお客さんを呼びたいと思っているんでしょうか。そうですね、これも店舗のマーケターというか、マーケティングに長けた人が大体やってるんですけれども、そういう担当がいるんですか。まあ、店長とかになってくるんですよね。店長、店長主任とかが、まあ、大体やってるんですけれども、まずどのようなお客様をターゲットにして機種戦略、営業戦略立てていくのか。基本的にどこのパチンコ屋の店長さんも欲しいはずの層でいうと、やっぱり年配の女性のお客様が多いんじゃないんですかね。ああ、年配の女性、はい、女性が欲しいと。はい、それは具体的にどういう理由で。まずお昼自由に。ああ、なるほど、はい、お昼の時間どんだけお客さんで埋めるかが勝負になってくる。あとはお金をある程度自由に使える女性ね、主婦層ですね。あ、なるほどね、あとは勝ちに徹さなくて顔なじみついてで来てくれる。ああ、なるほどね。であと年配のお客様っていうのは一度その店に着いたら離れない。ああ、店内でこう話し合ってるよね、おばちゃんだって、ね、結構いますもんね、はい、あんた隣の高橋さんがどないなったのあれ言ってね、はい、います、はい、います、はい、確かに。それであのおばちゃんだって自分もおばちゃんなんですけどおばちゃんだって言いながら保留を満タンになってるのに垂れ流してくれるの。さあ、そういうことか。大事です。なるほどね、はい、もうこの一個一個のね、無駄がすごいね、お店にとっては大事なんですよね。なるほどね、はい、いわゆるその、まあ、養分と、まあ言っちゃえばそうですね、いうことですね、はいはい、今依存症対策をいろいろこう力入れてるじゃないですか、はいはいはい、大手のお店やったら、はい、電話くださいみたいな、はい、なんか相談センターみたいな電話とかで貼ってるじゃないですか、はいはい、ああいうのって効果あるんですか。リカバリーサポートサービス。あ、そうそうそうです、そうです、はい、僕あれ資格持ってるんですよ。あ、そうなんですかこのお店で誰が担当するのか、そういうお客様を、はい、って言うたら、まあ僕が働いてた会社では僕やった。具体的にその対応するんですか。いや、対応したことないです。あ、ないんかい。ないや、ない後編の会ですよねえないです。僕もその資格取って、いやもう対応したくないなと、明日から3万円で止めてくれとお客様に言われたらどないしようと、あのおばちゃんが売ってくれる海ほんまもちょっとで負けたら思ってたのにとか、いろいろあったんですよ。へー。けど一回も相談されたことないです。っていうことは、はい、ちょっと偏見があるかもしれないですけど、はい、自分でしたらスロット打ってたら設定何かなとか考えながら打つし、はい、一やろうなと思ったらもう、ね、動画見ていただいてる皆さんもお分かりの通り、はい、もうスパッとやめるじゃないですか、はい。でもおばちゃんとかいわゆるその、まあ、養分の方たちは、はいはい、保留読んでも垂れ流すし、位置でも打ち続けるし、それは、まあ、お店にとってはすごいありがたいけども、はい、本人はどんどん、まあ、お金がなくなっていって、ちょっとやばいんちゃうかなっていう人もいると思うんです中には、それでもやっぱり勇気を出してそういうリカバリーサポートに連絡するってことは、はい、自分がギャンブル依存症だと認めることにもなるので、はい、そういう行動には出られないっていうのが実情ですよね。もちろんその資格を取るためにいろいろ勉強したり、まあ、講師の方の話とかいろいろ聞いて、依存症対策で大事なのはいかにお店側からそのお客様へもうやめときなさいよって言うからしいんです。言えるんですか。言えへん。言えへん。言えへんすよねそんな、これ見てる方ね、言うたら悪い会社やとか思われるかもしれないですけれども、例えば飲食店やってる方、もうそれ以上料理頼まんといてください、お金もったいないですって言わないでしょ。言わないですね。失礼になるんですよ。もう僕がズリ焼いても、ね、もうズリ100丁いても喜んでって言いますもんね。そんな食べれないでしょなんて言わないですもんね。タッパーあるよ持って帰りで終わる話。そうですね、あ、だからもうそれはね、まあ僕が根性ないんかもしれないですし、あらりあらりって普段から考えすぎてた部分もあるかもしれないんですけれども、うん、それを言うっていうことはつまり自分らの商売を否定してることにもなりかねないんで、うん、僕はちょっとあれかなと。なるほど。じゃあ A さんがもともとお勤めになってたお店では、そういう問い合わせとか相談っていうのは一件もなかった。ないですね。ないんですよ皆さん。
人的にやっぱりね、仲のいいおばちゃんがとかやっぱりいますので、もうそろそろやめときやぐらいは言いますけれどもね、はい、でもそれはそのコミュニケーションの範囲内であって、うん、依存症対策としてあなた依存症やからやめなさいって、そんな失礼なこと僕はちょっとね、言えないけども、はい、この人完全に依存症やなと思うお客様はやっぱりいた。そういう方がほとんどですね。で、僕の調整で来てくれるお客様ってのは基本やっぱそう。やっぱそうです。ガチプロはやっぱりスッと引く。そうですね。そういうお店作りをしてなかったんで。なるほど。どうせね、あの上打たせるにしても、うん、常連のおばちゃんとか明日も座るやろうなって思いながら打ってたんで。あ、そうなんですか。なるほどね。いやー、はい、すごい、そういうリカバリーサポートは全く機能してないっていう、はい、そうですね。ただあそこの功績は24時間相談者が電話しても受け付けるようになってあるんで。え、24時間ですか。そうです。そこはすごい、すごいですね。なんか何の協会かなんか。いや、もともと僕もちゃんと聞いたはずなんですけど、あんま真剣に聞いてなかったので、接触がなかったですね。結構そのギャンブル依存症対策の中で有名な方で、パチンコ屋を憎んでるんじゃなくて、うん、パチンコ屋の今後のためにこれをやってるんだっていう信念のもと、要は細く長く昔のパチンコを思い出してみたいな感じで、パチンコ屋に警笛を鳴らしてた人物なんですけれども、僕から言わせれば、じゃあそのメーカーに言ってよと。メーカーに。はは、それはまだ何なんですか。それは僕らかて、うん、ハネモンばっかりとかで、うん、営業が成り立つんやったら、その方がパチンコって面白い。そうですね、天竜とかもありますけど、あんなもんどぎついね、どぎついね、一発台じゃなくて、まあ、ハネモンがあり、まあ、200分の1でパチンコをね、1回当たったら箱満タン出る、そんなパチンコばっかりやったら、僕らも日々ね、あのダイヤラを上げていこうみたいなことあんま考えなくても思うんですよ。なるほど。まあ、言い訳ですけれども、ね、なら自分の店ハネモン全部したらええやんってその人に言われたらそれまでなんですけれども、そんな勇気のある営業できないです、僕は。そうですね、リカバリーサポートシステム、に電話したら関係者が取ってくれて、実際具体的にどういうサポートをしてくれるんですか。いやー、多分ですけれども、何項目かこう診断されてる、イエスはノーで、いや、あなたは依存症です、どこのパチンコ店に行ってますか、A 店に行ってます、じゃあその A 店に電話して、あの1ヶ月3万まで言いましょうか、そういう話やと思うとか、相談者数は年々増えてはいってるみたいですけど、ね、あ、そうなんですね、はい、業界の今後を考えると、まあ悪い話でもないんですけれども、それを実現するためにはメーカー、ホール、お客様、この3つが一丸とならないとやっぱり無理ですね。なるほど、利益を上げる側と、まあ、遊戯をする側って言ったところですね、そこのバランスがもうちょっと浸透していかないと、そうですね、なかなか難しいという、なるほど、まあまあ依存症にはね、本当に気をつけましょうね。本当に皆さんも気をつけてください。はいはい、では続きまして、はいはい、通常営業とイベント日の違い。はいはい、自分であれば動画見ていただいている方はご存知の通り、激アツの。そうです。基本的にはもう激アツだと。まあ、そんな激アツではないんですけど。まあ厳しいですもんね。激アツのお店に激アツの日を狙って行くと。いっちゃん賢いですね。はい、ただいっちゃん賢い。ただ自分の場合は手広くいろんな店に行くんではなくて、はいはい、大体まあ撮影がまずでやらせてくれるところを基準に考えるんで、大体 2、3 店舗ぐらいなんですよ。3店舗の、まあ、激アツだと言われる日を行くんですけども、通常日っていうのはあんまり行ったことないんで、実際通常日と自分が行くような激アツ日と その違い、これはどういったところが具体的に違うんでしょう。これもお店さんによって違うんですけれども、ここで今から話すことはあくまでも体力のあるホールやと思って話を進めてます。なるほど、はい、体力のないホールは、当てはまらないので、まずあの基礎体力のあるホールさんで通常営業日設定、いわゆる5とか6ですよね、は多分使ってるとこないんじゃないですかね。あ、そうなんですか。その高設定、多分ですよ。さあ使う店もあるんでしょうけれども、はい、それ言い出してきりないんで、投入率としてはもうほんまに低いですよね。あ、でその代わり1もあんまりほぼないんじゃないですか、1とか。そうなんですか。はい、多分まあもう業界最大手のお店とかで有名なんですけど、1を使わない。そうなんや。多分まあ
ピーハンさん、まあ、はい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 、マルティンさんとかやったらもう一は使わないで有名ですね。自分がデータを見て、例えばジャグラーとかでも、もうビッグ1のレギュラー0で1200回回ってるとかじゃないですか、ああいうのも絶対1やと思ってましたけど、今の話からするとそうです、ね、もしかしたら1ではない可能性の方が高い、はいはいはい、高いですね、はい、はあ、マルピンさんとかやったら、ほんまに1はないんちゃうって普通に言えますね。そうなんですか。どんなこの目の前の数字がこうであっても、うん、その前の根拠を知ってるんで、はあはあ、1じゃないと言い切れると。はい、その位置ではない根拠っていうのはどういったところか。いや、お店の方針ですね。企業努力というか、その通常営業日、要はほんまにお店が大事にしたいお客様が来るときにそんながっつり抜くわけにいかんっていうのが多分お店の本音ですね。なるほどね。だって一番出し上げたいのはイベント日に来るんじゃなくてその通常日に来るお客様。あ、はい、ただ稼働も少ないじゃないですか通常営業日。そうですね。稼働を上げるためにもやっぱり位置やったら稼働が一番悪いんで234と稼働がどんどん良くなっていく。そういった意味では1はなるべく使わない。ただ、うん、まあこれはあと機種によっても違うんですけれども、うんうん、例えば置き時とかって奇数メインで配分しますからね、はいはい、まあ135で売った方が見せれるし、うんうん、まあ、あと有名どころで言うと、まあ、外線とかも135が使えますよね。あ、そうなんですか。まあ業界の常識とまでは言わないですけど、135で配分した方がまあ面白い見せれ方をできるよっていうのは。ということは、通常日でも外線には号が埋まってるかもしれない。いや、ないですね。ないんかい。ないんかい。今のイベントの話ですか。いや、イベントの話というか、まあ、機械の話。機械の話。でこの前ね、ゴッド剛が、ゴッド剛、自分 の, あの兄貴なんですけど、はいはい、ゴッド剛がね、はい、もうガラガラの店のジグマなんですよ。はいはいはい、まあ、彼あの、お料理の職人さんなんで、もうほんまに休みの日にしか行かないんですけど、まあ、スロット好きやから。だからもう彼ゴッドばっかりするんですよ、じゃあこの前ちょっと聞いてくれよと、多分な外線の5やねんと、はい、いやいやあの店に、はい、そんなないよと、絶対でも外線の5をやってるんですよ、はいはい、それはあり通常で、はい、もうねゴッドの島が全部で12、3台あるんかな、はいはいはい、でその彼ともう一人ぐらい座ってんのか、はいはいはい、その状態で、はい、設定なんか入れないよと言ったんですけど、はいはいはい、もしかしたらありえるかもしれない。あ、全然ありえます。マジ逆にその話を聞いてその外線はあ豪なのかもしれないなって僕今思うし、店も名前も知らんし多分その現場も見てないし数ヶ月のデータも見てないんで僕分からないですけれども、はい、外線に 2,3 人しか座ってない。はい、そうそうそう。で通常営業日、通常営業日だからお店からしたら一番何がしたいんかってゴッドに客つけたいんですよね。そうなんですか。はい、いやだってそのあんな金のなるに儲かるから、出さんと使うので。なるほどね、はい、長いこと売ってくれるお客さんをターゲットにして、まあ、絶対そこに座ってくれるかどうか分かんないですけど GO を売ってくれる、うん、売ってくれそうな人がたまたま地元のインフルエンサーや、うん、そのゴッド剛兄さんは条件に当てはまってるんですよね、うん、地元のインフルエンサーです、うんうん、よく来てるとジグマやし、うんうん、あのそこそこパチンコスロットも詳しい、うん、ってなったら、まあ、条件的には5を入れても全然いいんじゃないかと思う。なるほどね。通常営業日にも僕は入れないですけど、うん、5もやっぱり、うん、外線の難しい。まあ売上目標達成してたらそれは入れますし。なるほどなるほど。ちなみに堺の R っていうお店なんですけどね。R、はい、はいはいはい、系列店にふんで、はいはい、これ分からんでしょ。めっちゃ今おもろい話してるんですよこれ今。はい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 、全然あります。あるんすか。体力ありますもんあそこは。まあ、違う飽きないで儲かってますもんね。あそこはもうすごいですよ。お金の使い方が上手で、あの僕らチラシ打つのに1回30万とか、あそこ自社でチラシをやってるんで。なるほど。この辺のランニングコストとかも全然かかってないんで全然入れれます。なるほどね。あそこは結構そういうちょっと常識とは外れた営業の仕方もするんで。やっぱり、だってあの北斗のイベントの時とか、もうすごいメリハリありますもんね、あのパチンコの、はい、調整がね、はい、やっぱそういうお店によって特色ってやっぱ違うんですね。そうですそうです、はい、そういうお店の通常営業日ってなると旧イベント日っていうんですかね、はい、あの特定日を狙っていくよりかはそういうお店で誰も並ばない誰も座らないとこ行ってピンポイントともするのが好きなタイプ、ということは、はい、設定が入れてるか入れてないかやっぱりここのお店は
こういう営業方針だとか、はい、まあ、店長の考え方だとか、はい、日頃からその機種をどういうふうに扱ってるか、はい、っていうところを推測していかないと、はいはいはい、なかなか勝ち組にはいけないってことですね。そうですね。もしかしたらその凱旋の号も、はい、今の話の流れで言えば店舗によっては、はい、通常営業日でも十分ありえるんじゃないかと、はいはい、逆に通常営業日やからこう入れたんやと思います。イベント日とかそんなん逆に入らないと思うんですよ。そうなんですか。凱旋ってイベント日の営業って、うん、あんな鬼畜なもんはないわけで、はい、その辺についてちょっと詳しく。特にジャグラーですかね。はーはー、ジャグラー、はい、まあ例えば今日は AT を中心に出したい、うん、って決めたら抜くところはもうジャグラーです。どっかから抜かんとダメなんで、やっぱりってなると、まあ、その凱旋を出したいってなると、まあ、当然機械割れが高い機械ですので、うん、その帳尻合わせをどこでするのかっていうところで言うと、やっぱ一番稼働があるジャグラーから抜く、そういう形になってくるんで、イベント日は位置がものすごい多いと思います。そういうことですよ、はい、皆さん。なるほどね。出した分はしっかりと回収どっかでしないといけないから、はいはい、ということは、その稼働が高いところに高設定が入りやすいけども、はい、逆に低設定も入りやすくなる。そうですね、いつでも抜けるんで、はい、では、まあ、通常営業日とイベント日の違いっていうのは、はい、最終的にまとめるとどんな感じになるんですかね。そのよく柴田さんが、はい、言ってるような分岐割れのイベントとかじゃない限り、うん、最終的な割数はそこまで変わらないです。そうなんですか、はい、配分が違うだけで。ということでやっぱりしっかりこっち側が、前回のイベント日ではこの機種が高設定投入してた、はい、今回はそろそろこれじゃないかとか、はい、そういうのもしっかりと加味して立ち回らないといけないということですね。そうですね。まあこれもまた店舗によりけりになるんですけど、うん、例えばイケイケ系の店舗だとむちゃくちゃしてきます、うん、もう分岐割れて割り150、まあ、15割だ、うん、ね、16割だって言いますけど、普通にやってるお店、例えば、まあ、もう業界最大手のお店とかやったら、うん、結局の最初の店割りというか、あの、うん、割り数は変わらないですね。変わらないですね。7のつく日でおなじみのお店とかやったら、そんな変わんないです。稼働が上がる分設定入れるだけなんで。でも、うん、その稼働が上がったところで結局抜かないといけないので、うん、まあ一緒つ、そういうことですね。ほんなら逆に自分がどの機種打つかによっても、そうです、もう全然違うってことですね。イベント日特定日攻略っていうのはお店を知ることと、うん、何を打つかっていうのが一番最重要になってきます。なるほど、はい、自分が打ちたいのとお店側が設定を入れるの、これがやっぱりマッチしないと、そうですね、はい、もう絶対積もれないですよね。積もれないですね、はい、分かりました、はい、通常日とイベント日の違いは実はお店側のその数字的な意味ではあんまり変わらない。そうですね、はい、ということでした。儲けには必ずロジックがありますので。なるほど、はい、怖いですね気をつけてくださいよ本当にね、はい、打ちたいから打ついてたらね、なんぼでも出ていっちゃいますもんね。首くくらなあかんなります。わ、はい、かりました、ありがとうございます、はい、では続いて、はいはい、釘調整。釘調整、はい、釘調整ということですけども、メンテナンスっていうのは、うんうん、釘メンテナンスをやってるのではなく戻してると考えてください。その心は、弾を弾きます、コロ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 、弾が釘にバチバチ当たってだんだん曲がっていきます。あ、はいはいはい、それを戻す、戻してますっていうのがパチンコ屋さんからお国に対するアンサー。なるほど、はい、メンテナンスですね。メンテナンスです、はい、あー、でメーカーからね、釘シートっていうのが送られてくるんですね。あ、要は例えば海物語やったら、うん、この釘の位置がこうあって、うんうん、ヘセとかこう風車やったらこう、はいはい、そこの丸の中に釘を収めてください。その範囲内だったらまあまあ、OK ですよってことなんですけれども、メーカーが予定している出玉率通りにの範囲内に出ますよ。それなんかシートって透明なやつでかぶせる。そうです、こうやって。へえ、まあ、あの検査とかもそういう風にやるところもあるみたいです。でもその丸が大きいんじゃん。あ、そうだ、大きすぎてどうとでもなるんじゃん。あ、そうなんですか。だから、こうもできるしこうもできるし、まあ、そう言うてこんな、こんなあるわけじゃないですよ。まあ、釘がこれやったら、まあ、こんぐらいの話ですけど、こんだけ動かせればどうとでもなるんで。そういうことですね、それがメンテナンスっていう名目にしてる、髪の毛1本単位でやってるんで僕ら、まあ、どうとでもなるでよって話で。そもそも釘調整はなんでやったらダメなんですか。なんでダメだって言われるようになったんですか。いや、その要はメーカーが警察にお願いした機械、検査してもらった機械の出玉率より
大幅に超えたり、うん、大幅に下がったりするのを防ぐためです。ああ、なるほどね、健全な遊戯だ。そうです、はい、それを目標にしてるわけですね、例えばですよ、自分が明らかにこれひどい釘やろうと、例えばその動画とか撮影して、それ警察に持ち込んだ人はどうなるんですか。お店によりけりなんでしょうけれども。お店によりけり、はい、まあおそらく対応してくれると思いますよ。あ、そうなんですか。はい、ちゃんと対応してくれると思いますよ。その場合の対応っていうのは具体的にどういう対応なんですか。まあ警察が、まあその所轄がおそらく、まあ、生活安全課ですかね、がおそらく店舗に行って調査して、これダメやなって思ってこの台を止めなさい、で1回目とかやったらその店舗1回目だと口頭注意で済みますし、で次の検査までこの機械は止めておきなさい、そこでまた再検査するからね、で済みますけど、正直ね今から言うのはあのこれも独り言とか。あ、分かりました。もうこの辺ね、これ独り言です、この辺いろいろあるんですよ、はい、警察の所轄の生活安全課も言うたらもうパチンコズブの素人ですわ。パチンコのパの字も知らんやつにね、あの釘をねが違法なのかどうなのかってそんな判別できないですよ。なるほど。一応ね抜き打ちで、めちゃめちゃ詳しい人が要は大阪とかやったら、今から検査を行いますって言って何台か見せてくださいって言ってやってますわ。そんなあるんですか。僕が働いてる10年間で3回ありましたね。へえ、10年間で3回、はい、あってことはめったにないですね。めったにないですけど来たらヒヤヒヤですね。あ、昔はこのポケットとかあんまうるさくなかったんですけど、今はもうすごいうるさいんで。うるさいですね、要はあのベース問題ですね、そうですね、通常営業の時はそこまで面倒くさいことできないんですよね。でもへそだけですね。へそだけを調整する、はい、毎日するんですか。いやー、ほぼ放置ですね。1円パチンコは絶対触らないです。まあそうでしょうね。イベント日でもパチンコ触るってほんま海のへそ、ガロ系のへそ、北斗のへそ、北斗とか僕何やったら閉めますからね、無双とかやったら。なるほどね。そうですね、釘調整やったらあかんと言われてますけれども、どこのホールさんもその範囲内ではやってるとは思いますね。なるほどね。ただあんまり極悪なこともしてなければ、いや、してるな、してますね。してますか。してますね。してますわ。最近でもほんとへそとかの調整ね。いや、これほんまメンテナンスひどいですよね。あの首シート持ってきてやってるかな、もう何もでもありますよ。これ絶対無理無理って通らんで、これっていうのはいっぱいあります、はい。まあ、前回遠隔はないっていう話があったじゃないですか、遠隔ないって考えたら、やっぱりその釘のメンテのし具合で、そうです、そうです、売り上げの調整をするっていうことですもんね、やっぱりメンテが調子良かったら、やっぱりそんなに出るんですか。1日単位はなかなか。1日単位、ただ打ち込みが多ければ多いほど出る確率っていうのは上がってきますけどね。そうですね、なので、これよくねパチプロの方に嫌がられるんですけど、島単位で調整してたんで、要はこの島で何割を目指そうみたいな感じで、全体で見たらやっぱり全然違いますね、開けてるのと閉めてるのではやっぱり、玉持ちが違いますので。そうですね、売ってる側も現金入れるのが減りますので、ね、玉持ちが違いますからね、いい調整をしてるなっていう、分かったとして、自分が例えば打つ、その日は買った、次の日も来た、ってなると店側からしたらやっぱり調整の対象になるんです、その人が毎日同じところを座ると。あんまり僕、まあこの台やたらアウト多いなとか思ってて、この台どんなお客さん座ってたって、まあ、スタッフとかに聞くことあるんですけど、覚えてないのがほとんどなんで、いやーとかいうのがほとんどなんで、まあでも主人とかと捕まえて聞いたら、まあ、あ、こんな人が座ってましたよ、止め打ちはしてたとかになってきたら、ほんなじゃあ閉めとくわみたいな。あ、やっぱそうなんですね、というわけで、まあ、釘調整は、釘ちゃうな、台のメンテナンス、機械メンテナンス、ね、機械メンテナンスということで、はい、球の流れとかを調整してるっていうことで、それが理由っていうことですね、はい、そうですね、釘調整メンテナンス調整。あ、なるほど、はい、では次のお題ですけれども、はいはいはい、これもぶっちゃけ、はい、もう皆さんぶっちゃけますね、闇をね、パチンコ屋さんは、暴力団なのかと、暴力団が経営してるのかと、これはね結構、思ってる人多いと思いますよ、多いですよ、で自分自身も、
まあ、今はねこういう時代ですから、はいはい、クリーンになってるじゃないですか、せやけどもやっぱり裏では、ややこしい怖い人たちが絡んで経営をしてる、でも朝礼とかでは、しないとか僕どう思って、お前らしっかりやれよバーンと、やったりするのが未だにあるのかっていうところなんですけど、どうでしょう。これね、まあ、僕も全部のパチンコ屋さん知ってるわけじゃないんですけれども、一番最初に入ったアルバイトで入ったところはそうです、ね、衝撃の事実ですね。そうで、そうというか分かんないんですよ、結局実態は、はいはいはい、分かんないんですけれども、後々考えれば、あの建設会社って絶対建設会社ちゃうよなっていう、社長がなんかこんな長い車乗ってきたよ、なんかもう黒い天下のハットみたいなかぶって、マフィアみたいな、お前嘘やろ言うようなそんな格好してこられたらまあ一アルバイトでも疑いたくなるんですけれども、そうですね、はい、ちなみに葉巻じゃなかったんですか。葉巻ではなかったから、なんか真っ赤っかのラークやつ、ラークね、はい、何回だこんぐらいあるんちゃいますか。なんで今ですよ、はい、今この現時点でPワールドに乗ってるようなお店でそういうお店は、まあ、ゼロと言ってもいいでしょう。へー、はい、ゼロと言っていいと思います。そういうお店は なんでダメ、まあ、結果的にですよ、はい、今の時代に生き残ってないっていうことはまあダメになったっていうことでしょうけど、はい、なんでダメになったと思いますか。優秀受けれないですもんね。あー、はい、なるほどね。もう今のパチンコやって融資受けてそれを返済してまた融資受けてってしていかんことにはなかなか、無借金でやってるところも結構多いんですけれども、よっぽど体力あるところですよね、うん、だって寝台1台ね、安くて40万、うん、今の新ボギア2なんかあれ筐体いろいろついてる50万ですからね。はあんな、ほんでね、一時リゼロが高騰した時もね、あの150万、200万かけて増大する店もありますし、うん、社内留保だけではちょっと厳しいんじゃないかなっていう意味では、そういう暴力団の陰っていうのはないと言って、ただ企業射程とかになってきたもん、お話です。まあ、そうですね、もうこれは分かんないですね、もうそうなってきたらあれです。まあまあ、企業査定までいけば可能性は 10% 残しておいてください。ああ 10% ぐらい、じゃあ例えばですよ、日本最大手のうんふんとかうんふんとかあの辺はどうなんですか、その噂とかにも。あのめちゃめちゃ綺麗な会社です。あもう超絶に綺麗というか、僕も働きてーと思うぐらいの。あそうなんや。めちゃめちゃいい会社、特に業界最大手のうんふん、あそこで働いてる人はもう辞めたくないって言います。他のパチ屋には行きたくないってよう聞きます、はい、そのうんふんさんをこうライバル視しているうんふんさんとかはどんなの。イケイケです。イケイケですよね、結構あの潰れるパチ屋さんを買い取って M&A してっていう感じですよね。もう九州合併が好きというかね、犬器で使うしね。そうですね、あそこももちろんいい会社ですし、僕が勤めてたところより、うん、まあ一概にね、何がいい会社なのかって人それぞれなんですけど、まあそうですね、うん、けどまあ企業としては特にパチンコ業界の中ではもう一流と言っていいんじゃないでしょうかね。なるほど、うん、ということはまあ、はい、今既存で残っているような、まあ、大手の、いわゆる大手のお店さんには、そういうのはおそらく存在しないであろうと。まあその大手さんも間違いないと言っていいのか。あ、間違いなく、はいはい、もうそれはないと、言い切れると。言い切れますね、はい、だそうです皆さん、はいはい、これで安心してね、はい、遊戯できますねなるほど、ね、じゃあもう一昔前と違って、はい、もう今の時代ってやっぱり我々素人衆はすごくまあいい時代ってことですね。そうですね、昔はね、新世界の ABC とかでね、怖い人も多かったですよね。もうバリバリでしたもん ね、はい、というわけで今日はお店の内部事情ということでいろいろと語っていただきました、はい、どうも皆さんありがとうございました。ありがとうございました、はい、皆さんのコメントもぜひコメント欄の方にお願いいたします。お願いします、はい、それではまたお会いしましょう。お疲れ様でした。お疲れ様です。